最近、ユタボン様が、いろいろやらかしすぎていて、動画化ペースが、全く追いついていません。そんな中、ユタボン親子が、またヤバい動画を、投稿してしまいました。問題の動画は、昨日投稿した、飛行、事故りました、という救急車がサムネの動画です。現在はタイトル変更済み、詳しくは動画を見てもらえれば、と思います。動画内容を説明します。スタディ号の前を走っている車が、道路のセンターラインを越えて、ふらふら走行していました。ちょっと線をはみ出してる、やべえやつならたまにいますが、明らかに様子がおかしかったです。だって線をもろにはみ出して、思いっきり道路を逆走していましたからね。さすがにここまで危険な車は、生で見たことがないですね。で、運転手ユタボンパパは、前の車が線を完全に越えたり、危険な動きをすると、その都度クラクションを鳴らしていました。クラクションを鳴らすと、前の車はなぜか、正しい場所を走行し始めます。その後、スタディ号から、撮影を続けていると、前の車は、線をはみ出して逆走し、そのまま横に逸れて、路肩に転落して、横転しました。ユタボン親子は、カメラを回したまま、すぐに車から出て、車と運転手を撮影しました。モザイクはかけてありました。その後通報して、救急車が到着しました。ユタボン親子は、カメラを回して撮影を続けていました。最後にユタボン様の語りが入って、動画は終了です。この動画に関して、救急救命士の方が、こうツイートしています。救急車内や傷病者を取られるのは、本当にやってほしくないんです。交通事故だけでなく、人身事故でも多くの方が傷病者を取るんですが、ヤジよりもスマホを向けられる方が迷惑です。ぜひ保護者の方が近くにいるようでしたら、お子様がスマホを向けるようであれば、注意していただけたら幸いです。事件性がある証拠やその後の事故処理に、必要な場合はこの限りではありません。この動画、やばいですよね。今までの動画とは、ちょっと違う意味でやばいです。クラクションを鳴らして、前の車を牽制していたのは良かったのですが、もっと早い段階で、なぜ警察に通報しなかったのか疑問です。動画の最初は明るかったのですが、途中から空が暗くなっています。そこそこの時間、撮影を続けていたはずです。撮影するにしても、まずは警察に通報するのが、先ではないでしょうか。今回はたまたま路肩に落ちて、運転手も大きい怪我がなかったようですけど、しかし何度も逆走していたので、一歩間違えれば、他の車と正面衝突していた可能性もあります。かなり危険な状態であることは、見たらすぐにわかりますよね。この時点で警察に通報しようとは、なぜ思わなかったのでしょうか。警察に通報せず、動画撮影を続けるというのは、ちょっと信じられないですよね。あと事故後の対応もおかしいです。事故後にすぐに通報したことは、良いことだったと思います。ただ、事故直後の様子を、カメラで撮影する必要はあったのでしょうか。例えばカメラをカバンに入れる、あるいは下を向けるなどして、音声のみ録音する形でも、良かったのではないでしょうか。車が横転した場合、運転手が大怪我している可能性も、あるわけですよね。そういう状況でまず、撮影を優先するのはちょっと、絶句ですよね。あと救急車が来てからも、撮影を続けているのは、さすがに迷惑ではないでしょうか。救急救命士の方々も、変な YouTuber にカメラを向けられていたら、やりづらいでしょ。もし緊張でミスが起きてしまったら、大変なことになります。ユタボン親子のコンテンツ自体が、ユタボンがわけのわからない行動をして、それに対して他の人が突っ込む、という形のエンターテイメントとして、成立しつつあることは否定しません。しかし今回の動画は、そういうのじゃないですよね。悪気はなかったのかもしれませんけど、LINE 声してるというか、ただただドン引きです。今回の件はさすがに、ちゃんと釈明した方がいいんじゃないでしょうか。操縦者が出てきて、統治法。最後までご視聴ありがとうございました。